MHK ニュースです。解説は、ドナルド・トランポリンさんと、私、アナウンサーのひらひらくりきんとんがお送りいたします。韓国の幼稚園では、園児たちに、毒とは我が領土という歌を教えており、歌唱大会まで行っているそうです。また、韓国では、幼児向け国策アニメ、アシカが毒と守備隊になって、毒とを守るたるものが制作されており、全国の幼稚園、小学校などに配布されています。そこまで徹底して、反日を幼児の頃より洗脳すれば、大人になると立派な反日戦士が誕生することに納得できますね。今年のアカデミー賞でオスカーを獲得した映画、パラサイト。この映画を見た日本人の方々は、素晴らしい映画だったと多くの方が絶賛しているようですが、このパラサイトの監督、ボン・ジュノ氏が、2月20日にムン・ジェイン大統領と面会した際に日本をけなす発言をしていたと、富士ニュースネットワーク FNN が報じていました。一部割愛してお伝えいたします。アカデミー賞の作品賞を受賞した韓国映画「パラサイト」の監督とムン・ジェイン大統領が面会し、その際に島根県の竹島をめぐって日本を揶揄するようなやり取りが見られた。映画の中では、竹島の領有権を主張する内容の、毒とは我が領土という、韓国では、有名な歌謡曲の替え歌が登場する。この替え歌そのものも、韓国では話題となっていて、昼食会で、ムン大統領が、歌の話題を取り上げた。ポン監督が、いわゆる、毒との歌のメロディーについて、日本の観客も歌うそうだと述べると、その場が笑いに包まれた。一連のやりとりは、日本を揶揄しているとも取れ、日本側から非難の声が上がる可能性もある。何？日本を揶揄しているとも取れ。これは明らかに日本をけなす発言ですよ。しかも笑いに包まれたなんて許せませんね。このポン監督は昨年11月に日本の最速試写会に登場をし、日本を舞台にした新作を構想中と述べていましたが、反日政治思想が入り混じった映画になるのではと思います。しかし、いくらアカデミー賞を受賞した作品だからといって、日本を揶揄するような映画など、見たくも聞きたくもありません。ポン監督の根底に流れる反日思想が、恣意的に、毒とは我が領土という替え歌を挿入したとしか考えれません。これこそ、ノー・パラサイトでしょう。MHK ニュースでした。ご視聴ありがとうございました。コメントや高評価、チャンネル登録をお願いいたします。